はい、私は今笠間市笠間にありますグラスギャラリー住人に来ています。3月3日はひな祭り、華やかで透明感のあるガラスのおひな様があるということで聞いてやってきました。ギャラリーロードを走っていますと、近代的な建物、大きな窓ガラスの中にガラスのお皿、コップ、アクセサリー、花瓶がずらっと並ぶギャラリー見つけました。このあいにくの天気の中でも赤、青、白に輝くガラス作品、もうどれも美しくて目が奪われました。さあ、この時間はこのガラスのおひな様につきまして、グラスギャラリー住人の代表梅本住人さんにお話を伺います。梅本さん、こんにちは。あ、こんにちは。どうもよろしくお願いします。いや、それにしてもすごい量のガラス作品ですねありがとうございます。はい、当ギャラリーはですね、ガラス作品でライフスタイルを、提案しているショップなんですけども、全国の80名以上 の、 ガラス作家さん、大体常時1000点以上集めて、展示してまして、それで、インターネットとかオンラインショップなんかも、でこう全国の皆さんに知っていただいてるっていう形のお店になりますね。そうですか、はい、本当にいろんな種類のガラス作品がある中で、はい、今ちょうどおひな様もこのガラスの作品で楽しんでいただこうというものが行われているということでやってきました。ガラスのおひな様春の宴ということなんですが、はい、一体どういったものになるんでしょうか。ガラス作家さん、今回はですね、毎年やってる企画なんですけども、17名 の、 ガラス作家さんの作品でですね、大体、100以上のガラスのおひな様を展示してます。100以上のガラスのおひな様ということで、はい、私一番最初に気に入ったおひな様がありました。はい、このガラスのおひな様春の宴の紹介のこのページにも一番トップに載っていました、はい、ハンドベルのようなおひな様、お代理様なんですが、お代理様が、ブルー、グリーン、そしてグレーのストライプの柄のお洋服を着ていて、そしておひな様がピンク、赤、白のストライプのお洋服をお召しになっている、とても可愛らしいですね。そうですね、これは小林瑠璃さんっていう作家さんの作品なんですけども、ガラスの棒を短冊状にしまして、それを、クリアなガラスに巻きつけて、それで、おひな様にしてるっていう作品なんですね。へー、短冊状に色を、すでにガラスで作ってっていうのは結構難しい技になってくるんじゃないですか。そうですね、巻き取ってこう並べて巻き取って成形しているんですけども、技術的にはやっぱり高度な感じになると思いますね。ですよね、いや、素敵なお召し物を着ているおひな様だなと思ったんですが、なんだか花瓶ではないですね、どちらかというと結構香水の入れ物に近いのかなというふうにも思ったんですが、この隣の前田美雪さんという方 の、 おひな様は、上の部分がこう取れるようにもなっていて、どういうことですか。上の部分が取れるというのは、大体2Lサイズの卵の上に顔が乗っている形になってますよね。そうですね、彼女はガラスのですね、表面をこう引っかいて、それで模様をつけて、彼女らしいちょっとすごく可愛らしい模様をつけっていうのが特徴なんですけど、実は上の部分が小さく細かく、植物が描かれてますが、実は上が取れる？取れますねちょっと取ってもいいですか。カランということで、スポイトのように取れてしまいました。そうですね、香水瓶としても使えるかなっていうぐらいの作品ですね、おひな様になります ね、はい、本当にこのおひな様がお家の中に飾ってあったら、なんておしゃれなお家なんだろうということで皆さん思われますね。素敵ですよね、さあ、そして珍しいおひな様もあるということで聞きました、どちらの作品ですか。ですね、小浜恵子さんという方の作品で、パート・ドベールっていう技法なんですね。パート・トグエル、ドベール、パート・ドベール、はい、はいはい、ガラスのお皿の上に、おひな様が描かれている、そんな作品になりますね。そうですね、
鋳物みたいな感じでガラスの粉をこう敷き詰めて、それをこう電気炉の中でこう溶かしてプレートにするんですけども、細かいこう気泡が入っているのが特徴 で、はい、で普通のガラスはクリアがまあメインだと思うんですけど、淡い感じなんですよね。これがちょっと他の店では多分見れない作品だと思いますね。泡がちょっと入ってポツポツポツと白く入ることによって、はい、より温かみのあるお雛様の背景になるというわけですね。さすが適切な表現ありがとうございます、はい、さあそして最近人気のあるお雛様といいますとどういったものがありますか。はい、こちらもですね、はい、水口さんという方なんですけども、まあ、クリア全部がクリアで中にこう泡が吹いているものなんですけども、木の台とあと金屏風がついていて、でぼんぼりもガラスでついていて、はい、これがシックなんですけどもすごく目を引くんですね。確かにそうですね、はい、なんか和と洋のコラボレーションという感じですかね。そうですね、はい、私は割とこのタイプが出てたりしますので、確かに和室にも洋室にも両方にも合う、はい、そんなお雛様になってますね。そして今回ガラスのお雛様春の宴ということで、春の宴という副題がついてるんですけども、はい、だからでしょうか、先ほどからちらちらと桜の小物があるんですよね。はい、そうなんです。例年、まあ、この企画をやってるんですけども、今年はお雛様プラス春らしい例えば桜のペーパーウェイトとか桜型の小皿とか、そういうものも一緒に展示してあります。はい、一足早く春を感じるそんなイベントになっているわけですが、はい、こちらガラスの工芸品を家の中に置くととてもなんか気分も華やいでいいですね。そうですね、心も癒されると思いますね、はい、ガラスの魅力どんなところにあるかなというふうに感じていらっしゃいますか。そうですね、やはりこう光が入るとですね、ものすごくガラスの透明感とか、あと華やかさとか、とにかく、まあ気持ちがねこうアップするような、ガラスはやっぱりそこが一番の魅力だと思いますよね。はい、確かにそれありますね、はい、なんだかここのお店にいるだけで私もなんか気分がアップアップしてきたような気がしましたそう言っていただくとありがたいですね、はい、いやこの時間梅本澄人さんにお話を伺いました。梅本さんどうもありがとうございました。はい、ありがとうございます。はい、どうも。今日この時間はガラスのお雛様春の宴ということで、笠間市笠間にありますグラスギャラリー澄人からお伝えしました。